ちは、今回はストーカーの続きをやっていきます。前回この人に話して、で、ここから出てどっかに行けばいいんでしょうね。測定現場まで案内しろ。武器はどうしようかな。今ショットガンの弾、これがショットガンの弾でそんなにないかな。でこれが45口径の弾、これがなくなったら先にピストルでいくか。これいらないな。よし、では参りましょうか。ああ、そっか、これ9ミリ使うんだった。同じことを繰り返してる。9ミリを使う。こっちのでもいいか。これにすればピストルの弾を使うと思うんで。うわ、めっちゃ撃ってくる。ゾンビだ。音に反応してるのかな。いや、そうでもないか。ちょっとお前行くの早いんだよ。ちょっと待てよ、俺のペースで行くから先行くなよ。なんだよ、してるんですけど、強制的に揺れちゃうところもありますね。これピストルだった。ゾンビが何のためにメリキット持ってんだ。どっち行った。はい、そんなに強いのか。Yeah, man.
これは。ちょっと待ってよ。なんかいたぞ。Just leave him. There is nothing we can do for him. The blowout is minutes away and we won't get through with it. Blowout? No, Feng. I'm not leaving him. Huh? Yumeka? Nanda?寝てたのかな。こいつ殺されちゃうと多分、うわすげえいいの持ってるし。死ぬなよ。あ、スタッシュがある。うわお。あの黄色いメディキットは放射能も、除去してくれて、体力も回復するやつじゃなかったかな。それであのモノリス信者が持ってるんですよ。あのモノリス信者一生懸命倒したけど、あいつら復活してんだよな、どうせ。ドアが開いたって、ずいぶん早いな。どこ？あれ？あ、こっちか。ドアが閉じた。気持ちはわかるけれども。うわぁ、すげぇいいの持ってる。おぉ、元気か？人生を謳歌してるかい？よう、マークワン。人生を謳歌してるかい？お前楽しそうだな。なんかいらないやつ売ってメディキットもらうか。メディキット包帯はまあ、あるだけあった方がいいので、いらんやつないか。これいらん。金持ってる？トレード。あら、NPC 所持金不足。こっち4000あるからこれもらうわ。じゃあな。もうちょっとゆっくり歩けよ。You did an excellent job. If the measurements are correct, the prototype should provide you with maximum protection from emission.測定値が正確なら試作品は最高の防御性能を君に提供するだろう。それは光栄だ。ストーカー、
Now you will be able to break through to laboratory, but unless you turn off the emitter, you won't last long even with the side protection.放射物の根源が破壊されず、またそのパワーが失われないなんてことにならなければな。君は戻ってる暇はないだろう。そこで君に取引だ。我々は概算時と同じように新たに計算し直し、根源が地下にあると見積もった。君の要求通り、君の持つ地図にその位置をマークしておいた。どうやってラボ X16 に入るんだ？入り口はどこだ？バシリエフ was working on the lab issue. About a week ago, he and a stalker called Ghost tried to get inside. A couple of hours later, we felt a major tremor. After another hour, we picked up a signal from Vasiliev coming from the swamp, but it died away.2-3 時間後に大掛かりな地震があり、その1時間後現地から発信されるバシエリの信号を受け取った。信号は消え去った。信号が消える時にバシエリも死んだよ。彼の死体を見つけてくれ。研究所に関する正確な情報とどうやって中に入るかを知っていたはずだ。ひょっとしたら汚染源を無効化する方法もあるかもしれん。我々の知っていることはすべて PDA にアップしといた。ふむふむ。この書類を見た感じだと、なかなか面白いな。バシエリフはこいつを持っていたと思うか？多分な。いずれにしてもバシエリフの死体を見つけることが先決だ。研究所の正確な場所を知るたった一つの手がかりだからな。ゴーストというお前の仲間の死体もバシエリフの死体のそばにあるんじゃないかな。知っての通りゴーストは X16 に関して彼に許される以上の情報を知っていたようだ。彼が何とかして生きていればな。もちろん彼が生きていることを固くなに望んでいるわけじゃ、望んでいるだけじゃ何の解決にもならないけどな。OK、やってみる。待て待て、トレードは？あ、なんか、いいショットガンだな。チェイサー13。折り回しは悪いけど、ダメージ持ってるやつも強い。これはいくら？ 640。 金持ってないな、こいつ。まあ、こっちが払うようにしておけば別に問題ない。4000。これ7つも持ってる。5000。これでトレードはできるはずだ。よし。OK、やってみる。まずは、この玉が結構あるから、5.56。5.56使うのは、これか。よし、これでいこう。なんか、2つ持ってるけど。これが、感動品。でも、装備とかはできないのね。で、これが拾ったやつですね。スーツの状態はまあまあ。75キロも持ってるな。これ歩けるかな？歩けないな。お金持っ
ってるんだっけ？ Hello? Hello? 持ってないんだよね。お金なくなっちゃうんだよね。ただでは渡せないんだよな。これを捨てよう。2500ルーブル。ルーブルもするのに。73キロかな、今。これが9ミリ使うんだっけ。ちょっとお酒飲んで。もうメディキットはどの順番で使われるのかな。この順番で使われてほしいんだけどな。赤、青、黄色。ファミリーショットガンが多いんだよな。よしと、45口径マグナム持っていくか。まだちょっと多いな。これいらないか。これでいいかな。向こう側に行っちゃってる。多分拾い直せない。はい。じゃあ、元気でな。ここ。出て右側？ここなんか更新されてんじゃん。さて、俺はストルレックの一派の一人から一歩遠ざかってしまった。ゴーストは一人の科学者と共にラボ16の地下に行った。答えは一つだが、しかし俺は生きている彼に会えそうもない。その科学者はそこから一人で戻り、キャンプに近づいたところで殺されていた。科学者たちは謎の放射から防護するある種の装置を俺にくれた。それが役立ってほしいものだ。彼らは俺の中に侵入し、放射装置のプラグを抜いてほしいと頼んだ。そうすれば彼らが内部でそれを研究することができるようになると。俺に神のご加護を。なるほどね。なんか実験してるんですよね。しかもなんか超能力っぽい実験を。それをなんでこんなところでやってるのかっていうことなんですよね。なんていうかな、チューブみたいなのに入った、膨れ上がった胎児のようなものが、前に行った地下室にありましたけども、
まああれも実験なんですよね。人生を謳歌しているか。あれ、また回収してきたの。いやー、これは買っちゃうよ。これいらないから。またな。よし。これは調べたな。これは？5.4539。これ何が使うやつだったかな。 AK かな。もう 重すぎて動けない。拾わなきゃよかった。また、バーキープのところに戻らなきゃいけないんですね。グレネード拾ったら重くて動けないのか。もうギリギリなんだな。やめとこう。もう何も拾えないや。そっちから出らんないじゃないか。なんだよ。一回正面から出てあっちに回り込まなきゃいけない。ゾンビがいると思うんで、多分発砲音によってできちゃうと思うんですよね。なのでゆっくり行った方がいいと思うんですが、こんな感じですね。施設の外観は。あそこに入りたいってことなんだと思うんだけど、あれ、なんかでっかい、すごい、なんか煽ってきた。お前強いやつだろ。よし、メディキットだけはもらっておこう。
危なかったな。あんまガシガシ食らっちゃうと。防具が傷んじゃいますからね。すごいでかいヘリがある。あ、まだいるっぽいけど。メディキットはない。お、これは動けなくなるパターンでは。ギリギリこれでなんとかなるかな。こうじゃないの、これか。 We've got all the papers. We know how to deactivate the source of the emission. Proceeding to dig into the lab with ghosts. 放射器を切る。 Zombies coming out of everywhere. It's all screwed up. Ghost has gone insane. He must have been affected.ゴーストがインセインだって言ってですね。はい、多分これかな。矢印に従って素直に行きましょう。うわ、ブラッドサッカー、これ強いんだよ。どこ行った？消えていった。あ、いる。近づいてきた。あー、もう包帯がなくなっちゃった。お前、これはここから上がるわけじゃなくてそっち側から行くのかな。階段どうなってるかな。こっちから行く感じ。
空いてるか？空いてない。あれ？ここから行く感じに見えたんだけど、そこが下から行けるようになってんのかな。このトンネル入るの、ひょっとして。あ、入れないだろう。じゃあこっちから行くのかな。なんか行き方があるような気がするけど、わかんないな。ここに穴が開いてるとか？ひまわりだ。トンネルがこの感じだったら入れるってことかな。この鉄の網ぐらい破っていけそうなんだけど、消えないのかな。そこ穴開いてんだけどな。ログになんか書いてある？書いてないな。でもあれ、はしごないんだよな。中から入れるんだろうけど、もう一つの方のトンネルから行くのかな。出てくれればいいんだけどね。っていうか、放射線が高いぞ。ね、どうやって入るんだっけ。
入り方わかんないな。困った。こっちからだと思うんだけどな。開いてないよな。お疲れです。ちょっと調べるか。ああ、ほら、地下が見える。なんか見えちゃいけない感じがするけど。ダメだ。放射線高すぎて。これって本来だから、これ。なんか戻れなくなっちゃった。なんかあるんだ。下がんなくなっちゃった。どっかから入るんだけど。これ、入って大丈夫なのかな？ナイフで切れるとかないの？どっかトンネルがあるんだけどな。ちょっと調べるか。パイプにつながる。あら、ダッシュ。もう何もない。あのパイプにつながる入り口があるんじゃないかと思うんだけど。これは仕方がないな。
ちょっと調べよう。はい、調べました。どうやら、勘違いをしていたようで、マップに表示されている子、あれ、ここが入り口のようなんですね。で、多分ここから入れるんですね。放射線は部分的に高いところがあるけど、そんなに気にしなくてもいいのかも。今は大丈夫かな。ここから入れんのかな？そういうわけでもないのか。いや、ここから入っていったもんな、さっきな。どうだろう。UI を消すことはできるんですけど、間違って消すボタンを押しちゃいました。あのバスで寝込んでたんだ。このサイヘルメットはつけらんないのか。ドアは開かない。これ壊れないのかな。この辺から行けるんでしょう。あれ、これはただれてるな。おっと。一つゾンビの死体は場所が分かんないんだ。
なんか弾拾っちゃった。まあいいか。なんか、あれ？ああ、そっか。ゾンビはヘッドショットすると一発でやれるんですよね。これが溜まってきたな。これを 5.45、 5.45 はこれですね。ショットガンとかの方が効きそうだけどな。なんだ？ゾンビなのに隠れたりしてるのか？また間違っちゃった。
このスーツはいいんじゃないか？ちょっと持っておこう。30%、30%。これは？状態が悪いからもうダメですね。元の品質的にはこっちの方がいいんだけど、これは捨てるしかない。ゾンビリロードすんだな。わあすごい、ファイル。スーツ今 30%20%40%。 おっと、炎電撃とかは強いですね。放射線も50だし、こっちの方がいいな。よし、これは捨てる。これはさっき着てたやつだよな。よしと。距離がとんでもねえな。あっち側か。なんか銃声したけど、
まあいいだろう。ここで、なんだっけ、ゴーストの死体を発見すればいいのかな。あの人は多分メディキットに手を伸ばしてたんですね。よし。これで X16 に入れると。ひょっとしてここじゃないのか？なんか矢印が上に出てるけど。どういうことだ？違うとこなのかな？内部に入れって言われたけどな。ここ以外ないよな。上？いやー、多分いいんだな。マップが、マップというか、ガイドが単に機能してないだけだと思う。これはなんだ？何を拾った？これか？違うな。これか？あ、いらねえなぁ。よし。さっきのとこから下に行けば、多分先に進むんでしょう。ちょっとよくわかんないけど、これでいいと思うんだよな。血を切るように言われてますね。よし、今回はここまでにしとこうかな。はい、続きはまた次回ということで。順次アップロードしていきますので、よろしければご覧ください。はい。それではまた。